皆さんありがとうございます。今日5時までに茨城県議会議員選挙日立選挙区では定数5名に対して5名の立候補者しかおりませんでした。私秀義弘6期目の当選を決めさせていただきました。本当にありがとうございます。このいただいた4年間皆様のために、そして地域のために、これまで以上に真剣に戦わせていただきます。日立市には多くの課題があります。少子高齢化、人口問題、産業の活性化、その一つ一つの問題に皆様のお力をどうか秀義弘にお貸しいただきたいと思います。そしてこの日立のために、これまで以上に全力で働かせていただくことをお誓いを申し上げまして、御礼の言葉をさせていただきます。本当にありがとうございました。